さあ朝倉が先鋒、対するはグロガー先鋒ですか。じゃあグロガー先鋒、暁さっき有利っつってた、これま、ね、まさか見れる。暁に関してはいける組み合わせだと。バティスタはあれ、浅川さん、これ負けることが許されないことを自分で選びましたからね。いや、朝倉は暁にはいけるって言ったで、万が一暁に負けた場合は相手が上手かったっていう、まあ当たり前のこと言ってるというでも唯一のゆるキャラですからね。そうなんですよ。さあ朝倉さん、さあ 66.1%、 まあ無印から一応いるプレイヤーでいるんですけども、無印の時は強かったです。朝倉さんは落ちぶれてしまった。さあバティスタ、さあバグの発見つったら朝倉ある。デバッカーですからね、全部直されちゃってさあ朝倉、新技を追加させたのは朝倉とも言われてる実際そうですかね。そうなんです新技を追加させた男、さあ届いていない。誰だい、さあセナルさんが来ましたけども、そのどうしたんだ、何よりエボリあれ、なんか同じこと2回言ったね試合見ると、いや試合見てあげよう、セナルの話してもしょうがない。でもしかも朝倉がね、朝倉が唯一有利キャラって赤月にちょっと苦戦してるんですよね。これ思ったより強いぞみたいな。朝倉さん徐々に体力を減らしていっているが、たまってこれ一番うやつじゃないか、死にましたね。さあ朝倉さん、今赤月は進んでるんですね、時代が。さあこの組み合わせは2ラウンドでは取りたいでな。ノラリクラリ立ち回って、結構シュータープレイヤーになってますね、赤月さんは。対するグロは冷静に処理。さあここは 6C 入る、届かず。しかし2000はダメージを稼ぐ。危ない3ダメだけ当たりそうだったか。あれ、おこれはオリジナルコンボじゃないですか。さあオリジナルコンボできず、ここは 5B のところで暴れる。さあここはコンボいけないが、どう出る、ドリルガードされて保険かかっている。さあ22下 B です。高橋やばくないですか。さあ高橋さん、高橋さん、さあ VS、 さあもうこれひどいですね、もうダメですよ。もう8問さあこれはどう出る。さあ高橋さん、これもうチャキさあ二度と片手をしくないやっといて。しかも今の美少流 CS から死んだんじゃないですかね。浅川さん、今美少流 CS から死んだような気がする。バティスタが唯一有利と言っていた暁に離脱されたんですけど、ゲームオーバーついに暁バティスタ、バティスタ不利だそうです。浅川理論不利ならしょうがないこれ叩かれるぞ、叩かれるぞこれ。少し遊んで。さあグローブ馬が言い訳してますが、試合を見ていきましょう。ファーストクローズ、はい、ディバイド、ヒルガー対ワレン、まあ、今日ワレン有利、本人はそう主張している。ワレン側はそう主張している。でも実績でも片目は結構抜けにくいとか面倒くさい、まあ触られるまではっていつものヒルガーの流れ。まあこうなったらもうちょっとドンマイと言わざるを得ない。まあ空気の強っていうか、ヒルガーが攻めてるときはまあそれはそれはそうだわ、それは攻めてるのが強い。はい、いいけど、でも、逃げないわ、逃げないわ、さあ、回って、羽の差が終わった。さあ、今後またそして、さあ、じゃあ、なんか、チーム変わりましたね。さて、しっかり、しっかり、相手のファミリー。さて、欲望まみれの違うところを見てた隙に、嘘で、
長運送ですね。頭くん、ダッシュビーから甘えた波動出し切り。何もなし、半額売られてるんだろうっていう、全然怖いんだろうみたいな。でも、いけるだけな。 3C を検定するのは結構我の立ち状態になる。なかなか珍しいから。あー、なるほど。でも、見ると画面の端に追い詰められて、とても辛い。でもこれ、はまだ社長を開けつなりますからね。あ、それからしかし、君たち入れ替わってる。ヒューダの一番いいところ、下をガードされて、あー、これは知らされちゃいましたね。バーニーして、さあ、先ほど大体変わった組み合わせで、予感系で高橋君が向こう、さあ朝倉は社長の勝ち上がり見たかったと言って赤土に負けたそうですが、まあこれね、早稲田だからどうせ1回は見と重ねばたどり着けぬ場所。いや、見れなかったからこれ。なるほど、この組み合わせは、この組み合わせは見えなかった。さあ、社長のワレン VS グロの赤土。あ、ちなみに次流星君とビトさんとスナルと、ヒットさん試合なんで、ちょっとこの辺に集まってください。メビウスさんの代わりに入るかもしれない。横の名を煙に積もれたし、はいはいはい、さて、アカツキ対ワレンタイン、これはファジー小屋かコンビついたのか。護衛が入って画面端、金投げはしっかり抜けて、画面端に運んでたの。名前 4B、 もうよくわからない 4B の値段をして、多分あれは結構とかのやつを余計尽くすんじゃないですかね。いや、じゃあ後でこの多分動画で見るとすげえところですけど。さて、CS からは 5B は7プレー、下手から通常投げ、バッチリというより、そう、それはしっかり投球を取りたいところ。使って位置入れ替えて、あれはそば投げっぽく見えて、飛ばしそんなところにマーレンの 4B はやられてないですね。やられ判定は手がついておりません。標準なんかじゃありません。アゲーム6周目ましたね。今セカンドクローズディバイド。社長が結構技をしっかり置いてるって感じですね。待て、ここは確認がちょっとできない。シールドは割れたけど 100% 無駄に入っちゃった。これはトスできたところ、トゥーライク。これは運動で運動じゃない、シールドで、はい、これはアクレのボビー。さあ、次はこれでまた位置入れ替えて、もう赤月はどうせ勝利するみたいな感じで、我が自分をしない。確かにそうですね。さあ、やりたいことだけあと1回もやるんじゃないか。さあ、これはましたね。これはちょっと、じゃあ次の試合、先ほど呼び出した流星ビトチームとヒットセナル、あのネビウス君がちょっと諸事情で出なかったんで、セナルハイド固定で、ハイド固定勢いだったぞ。素晴らしい。さあ、セナルさん、ビップ待遇で出れるんですか。いや、もうネビウス君が出なかったんで。なるほど、最悪で仕方なく。ただですね、このゲーム分かってる人だったらね、誰が使っても結構ハイドきついですよ。まあそうですね、画面足結構セナルのハイドでも多分キシンもきついと思う。うん、小足とやっぱ投げの二択なんでね、そこまで持っていく能力は多分こいつにはあると思うんで、残念ながら認めたくないが。というわけで、セナル対これも止まったの、なんとかなるなる。さあ、これはセナル対、さあ先方はセナルに対するはビットさんは誰ですか、どこにいますか。流星チームの、あ、流星チームだ。ビットさん、ビトですね。ビットじゃないです。え、玉手勢らしいです。誰情報ですか。ありがとうございます。あんまり聞いてないですね。さあ、これはオリエ対ハイド。まあ、オリエもハイドと似たようなことはできますけれども、あー、ディレイかけすぎましたね。あ、これ近寄れるか。
6B が強い。強いですね。さあちゃんとメビウスのカラーを使おう。あら割れて、さあ時代が止まっているので判定がよくわからない。さあここは暴れが入って、ここは1層2層からさあやっておく。コンボは安いけれども橋の立ち回りはわかるぜという感じですね。わかってる。これは J 入れ替わる。暇はある。これシュート。さあ関係ねえぞ中断なんてっていう感じの 3C グラが当たってカウンター。まずはセナル1本投げつける。1機が入れ替わる。お互い光ってさあ折り合いが触ってきてる。中段はしっかり立っている。下り何も出せず読み合い、わけわかんない読み合わせした。さあグリッドがなかなか見えないぐらいの増えてる。おっと一人すぎてぶっ壊した方がいらっしゃいますよ。一層違いました。あれブリンカー当たってる。反発ブリンカーが当たっている。投げが入る。これはよくわからない。さあこれはどっかで見たことある新しいコンボ。やりたいだけできる。あれはオービター発生からでもいけるんですけど壊し出てる。またこれちょっと暴れてるかグラッポしてしまっている。ここは壊しを2回刻んだのであまり減らせられない。一応入れ替える。さあ突進していった。セナルが勝利。ウィン、はい、というわけで次はオーシュイット対、流星メルカバーですね。さあセントメルカバー、これ結構セントがギュル入っているという組み合わせなんですが、結局逆タンクの見過ぎターンが合わないっていうこととか、まあ、あとはジャンプ病気が単純にきついとかいろいろあるんですが、セントの弱点は期待値ですからね。たまたま当たったもんで意外と死んでたりするんでね。そうですね、それが本当に理不尽な感じですね。でも僕は侍やってたんでよくわかりますよ。そうですね、1回で8割減った具合悪いでしょ。無駄な追加を一生懸命頑張ってるのに。しかし僕はそれをやってきたのでそこは硬いと思うんですよ。セットバーのスメルカバー、これもお互いゲージがないとね、無敵技がない組み合わせなんで。あーフォースファンクション使いましたね。あれはグラか。グラじゃねえのか。一入れ替わる。さあ欧州みずみずしいの近くですね。さあヤレハンが殴って最初に殴っていくのはセト。そこは一つ止める。投げが抜ける。グラップしてる。ここはグラガリしてる。さあ剣に打ちたのメルカバー。パイロット的にはここはまだ全然いけるっていう感じですけども、一入れ替わる。なかなかなんかちょっと焦っちゃってるから分かんないけど、決定ではないですね。まとまったダメージ欲しいです。まとまったダメージはどちらかというと瀬戸の方がすごい欲しいんじゃないかって。さあまとまらね全然まとまらないですね。さあここまとまってる。しかもまとまらしちゃいけないからがまとめに入って置き攻めするか。これは設置。さあどう出る。さあクワークは動いて通りに当たり2タックはガード。さあここまでいい感じ。200溜まってる状態で小腹投げ。さあお構いなしの J2C。 ここはちょっとここは奥攻め。ゲージがなかったので殺せないと判断したか。これはもう KB がかなり性能を機能しちゃってますね。これはもうゲージを溜めるしかないですね。メルカがちょっと溜まっちゃうんですけどしょうがない。さあ殴りに行ってあえてゲージを回収。そして40近く溜めた瀬戸は2ラウンド目もしかしリトルに行ったり。これが強いですね。どの画面に当たっても届いちゃうという。これは押して取って、これで4割ぐらい減ってますよ。おーっとここは出ない。投げは抜けたが届かない。リターンがでかい技を振ってる。これ 5B 空打ってるか。 5B やってあれメルコさあセナルさんちょっと後ろにドキドキしてる。これは俺じゃ無理だっていう感じの。しかも早いの余裕でメルコも結構心配ですよね。さあこれはありがとうございましたの状態。インフィニットワースで欧州ヒットを連れていく。さあ代役のセナルハイドエルトラム使わせてくれって顔してるが、さあセナル先生はエルトラム使えない。ジョーガルではないよ。まあしょうがない、まあ、俺のハイドにかかればメルカバなんてこの程度のメルカバなどと言ってますね。まあこの程度のメルカバなど倒してみせると、まあ見とけよと。俺がパーフェクト負けする分断な姿をさあカラーは、さあ伝説のカラーコンボをミスりやすくなるカラーですよさあ流星対セナル。邪魔をするなら
片付けるまでだ。さあ達医の絡む降臨ファーストクローズディバイド開幕した下入る届かないよめてるね。ここは足に連れていくまで。さあいいヒット下がさあ権利を取られる。投げは出てる。いいよ。あ、暴れ通しも守ってますね。しっかりし、ここは届かない。追いかけた位置が入れ替わっている。ガードオークが分からなかった。これは照れる。そのまま古川もアサルトを使いながら、ここは取れる。あ、ここは何も入れず。ハイドにしているが、あ、ハイド捕まえるのは結構大変ですよ。普通に当たっている。さあ迷った挙句使うのは多分ゲージが欲しかったからですね。当たって取られるという状況。これは逃げながら立ち回るスタイル。さあハイドどこで使うか。逃げる逃げる使わせない。さあここはしかしもう一回権利が来てしまう。さあそのようなね、この多分シーソーのプレッシャーに使いながら前に来てるんですけど、もう結構あっさり使っちゃいました。さあこれは出ない。まだある。勝利が当たりますね。さあこれは DC は B で止まるが、コンボにいけない。相打ち危ない。これ当たってたら死にましたよ。使わざるを得ないか。投げが通る。これはさあ瀬名さん、これはちゃんと有限実行している。メルカコさんまだ諦めるには早い。投げは通る。これはただの下切りとかして、まずは瀬名が1本。これ結構負けたリクトリ飛びますよ。リバイトですね。さあ隙間に昇竜拳、安いとはいえ状況は作れる。置いてやる。1入れ替わる。2やりづらそうですね。おお早すぎる。 5A 出してしまう。壊しなくて 5A 出してしまう。 5A8 か9。さあ昇竜全然リードできる。これ投げ抜ける。壊しちょいまし壊し。コンボはシンプルだが、ハイドであればエーレンコンでも結構スイートを当てることは可能である。壊し投げ抜ける。取れる。ランナーは夢と合わせで当てないし。さあしかしこの後のコンボはよくわからないので、安く済ましてよくわかんないっすっていう感じで、さあ焦っちゃって、さあ出ない。さあやつも焦っている。これ抜ける。これ強いですよ。これねカバーどうする。ここは出ない。時間がないか。さあ足止め練り込んでほしい。勝ってしまった。さあこれはちょっとショックだ。さあ欧州とハイタッチ気持ち悪いぞ。さあ気持ち悪いハイタッチを見た後は体が勝手に動いちまった。3000個見せしかないましたね。手加減というわけで、セナルト欧州一等がこちらに這い上がってきたんですね。じゃあ次、ロイはこのバティスタ2とメザパノー2。メザパノー2、ここら辺からちょっと全一が相方にいますっていうのがちらほら出てきましたね。メビウス3月やんのポンコツワコ